コンケイクです。今回のテーマは、落ち込んでいるあなたへのメッセージです。どうぞよろしくお願いいたします。それでは3枚のカードをご用意しております。A、B、C の中からお好きなカードを1枚お選びください。ご自分の占い結果だけご覧になりたい方は、概要欄にチャプターをご用意しておりますので、そちらをご確認ください。選び終わりましたでしょうか？それでは今回は、フォース集というスプレッドとオラクルカード、ルノルマンカードを使用して占います。それではそれぞれ占ってまいります。それでは A の方の結果です。A の方へのメッセージですが、今は落ち込んでいる状況かもしれませんが、時が経つにつれてすっきりとした状況になってまいります。それでは1枚ずつお話しさせていただきますね。まず過去です。月の聖地ですね。心配事が多かった状況。そうですね。とても、月の聖地っていうことなので、暗い中に少し柔らかい光があるような感じっていうことなので、まだまだ不安が伴う状況だったっていうところですね。そして、その中で前に進めるのかなと思われていたと思うんですけれども、月っていうのはですね、いずれ朝になり太陽になっていくもの。気持ちは移りゆくものなので、いずれは落ち着いていくっていうことで、現在に関しては、この心配事っていうのはですね、少しずつなくなっていっているのかなとは思います。ただ、これがですね、ちょっと現在にも繋がってる部分も確実にあるようなところではあったので、そのあたりをお話しさせていただきますね。それが現在、ソードの9の逆位置ですね。ネガティブな思い込みにとらわれている状況。あの時こうしていればという強い後悔を抱えているっていうことで、やはりですね、少しずつ解決というか、ご自分の中で時が経つにつれて変わってきた部分もあるとは思うんですけれども、かなり後悔があるっていうことでですね、そうですよね。時を戻せるわけではないので、あなた自身がこうしていればっていうふうにいつまでも悩んでしまうっていうのはありますよね。変えられない時だからこそ、その時のことをどうしても考えてしまう。すごくその気持ちはわかります。時には過去に戻りたいことだってありますよね。タイムマシーンとかがあればですね、あの時に、知っていれば、もっとうまい解決があったのかもしれないっていうふうに思っちゃいますもんね。それをですね、ずっと考えてしまうっていうところで、そこに自分自身が囚われてしまうと、やはり落ち込んだままになってしまいますよね。そうですね。ご自分自身が悩まれてるところなので、それをですね、無理やり元気になってくださいっていうのも難しいところではありますね。今はどうしようもない時なのかもしれないので、とことん落ち込むっていう時でもいいのかもしれません。ただ、そうすると、いろんなことがですね、おぼつかなくなる。他のことに頑張る力っていうのが弱くなってしまうので、落ち着いてきたら少しずつですね、前に進む準備をしていった方がいいかなとは思いますね。そういうふうにですね、無理はしないで、だけれども、次の未来に進むために、ちょっとずつですね、準備していくっていう風に考えてもらえればと思います。では、実際未来がどうなっていくのかですが、ワンドの5の正位置ですね。先が見えない中で奮闘していきます。すっきりとした状況、尊重しながら切磋琢磨する人間関係も出てきます。そうですね。月のカードから来たっていうところもあるので、ずっとあなた自身がですね、いろいろとお辛い気持ちを抱えていらっしゃった。その中でも未来ではちゃんと頑張れる力っていうのが出てくるっていうことですね。そうやっていくと、
いずれはですね、自分の中ではっきりとした状況になっていく。すっきりとした状況、すがすがしい気持ちになれるのかなと思うんですよね。そして、人間関係もですね、良くなっていくっていうことなので、そのあたりもですね、安心いたしましたね。一人でですね、いろいろと抱え込んで辛いなっていう風になってるよりは、そうやって一緒に頑張ってくれる人間関係、人といるっていうのは大事ですよね。少しずつこの先っていうのはあなたの前向きさっていうのが戻ってくると思います。その点ではですね、安心したんですけれども、まだまだですね、今段階でどうしてもですね、しんどいなっていう気持ちがあるのでですね、そこから脱出するっていうのに時間はかかってるかもしれないんですけれども、未来ではちゃんとこうなっていきますよっていうのが分かったのでですね、その段階であなた自身がですね、少しでも良かったっていうふうに思ってもらえればいいなと思いますね。そして、その未来に進んでいくぞと、それよりももっといい未来に行くぞっていうふうに進んでもらったら、もっともっとですね、その中でも改めてあなた自身もっともっとうまくいくっていうふうに進めると思います。では周囲を見ていきましょうね。ワンドの7の逆位置です。強引な相手、推しに負けてしまう。この人はちょっとあなた自身にとっては嫌な相手かもしれませんね。いろいろとあなた自身に押し付けてくるタイプっていうことなので、この人の意見に負けてしまうと、あなた自身のその辛いことっていうのももっともっと増えてしまう、心配事、不安事っていうのが増えてしまう可能性があるので、その人との意見の出し合いっていうんですかね。意見の交換、諦めて投げ出さないことが大事ですね。その人に対して、その人がです、我が強いところがあるので、それでですね、やっぱり折れちゃうっていうところあると思うんですよね。それはしょうがないことかなとは思うんですけれども、そこでですね、少しでもあなたの意見を尊重するっていうことも必要だと思うので、その人の意見ばっかりを通すようなことにならないように、少しでも諦めないこと、もういいですよっていうふうに相手の意見を全部承諾してしまうんじゃなくって、あなたのこの意見はわかります。でも、こちらの意見もこういうところがあるので、そこは通してくださいっていう感じでですね、しっかり交渉することは必要だと思います。その人の意見を全て受け入れてしまうと、後々ですね、あなたも苦しいですし、結果的にいろんなところで良くないっていう部分もあるみたいなのでですね、その人の意見ばっかりを聞くっていうよりは、やっぱりご自分の意見もちゃんと通るようにするっていうことが大事ですね。それでは障害はどうなるのか、何が邪魔をしているのか。カップの4の逆位置、解決を諦め逃げることという風になっておりますね。ここは周囲の人との話し合いのこと、あなた自身が解決を諦めてしまうと、そこで終わってしまう。諦めたらそこで試合終了だよっていう有名な言葉ありますよね。スラムダンクの。まさにそういうところなんでしょうね。あなた自身が諦めてしまうと、結果としてですね、良くない方向に行ってしまう。あなたの考え方っていうのは合ってるんだと思います。その考え方を、その推しの強い方に負けたからといって、全部諦めてしまうと、せっかくの良い意見っていうのが流れてしまうので、できるだけですね、あなた自身の意見を受けてもらうような感じの流れで持っていくっていうことが必要ですね。改めてこういう風に出てきたっていうことは、どれだけあなたの意見が正しいというか、今後のために良いことなんだということだと思うんですよね。ですから、あなたの意見がちゃんと通るような方法を取っていく。一部でもいいので、我の強い人と話し合いながらでも、
見方を自分自身につけながらでも構わないので、自分の意見を通すっていうこともやっていく。そういう風にしてほしいですね。では、結果がどうなるかですね。最終結果。ソードの5の逆位置ですね。人と協力することができます。良いですね。これは本当にいいことです。人と協力するっていうことは、あなたの意見を通したりとかですね、あなた自身のやりたいこととかを味方になってくれる人がいらっしゃるっていうことなので、その人たちとしっかりですね、仲良くしていくですね、コミュニケーションを取っていくっていうことが大事ですね。そして気が合わない人とはですね、長期戦で疲弊するかもしれないので、互いの主張を受け入れて幕引きするといいような感じになってますね。これもやっぱり強引な相手の方と意見を交わす時の話ですね。ここでも出てきましたね。その人と、確かにそれを自分の意見を全部押し通そうとすると、向こうも譲らないので、長期戦になってしまう。でも、あなたの意見は合ってるので、その意見はやっぱり必要だと思うんですよね。ですから、その互いの主張を受け入れるという形で幕引きする。それが何より大事ですね。あなた自身の意見を一部でも構わないので取り入れてもらう。そういうところが必要です。仲間と一緒に、しっかり、なので根回ししておくことが必要ですね。協力してくれる人たちにこういうことをしたいっていうのをしっかり言っておく。それで、我の強い人を多勢に無勢と言いますけれども、本当は1対1でしっかり話し合えればいいんですけれども、やはり気が強い方と話すっていう風になっていくとですね、そこが難しいところでもあると思うので、あなた自身は味方をつけておくっていうことで動いていくといいと思いますね。では助言を見ていきましょうね。魔術師の正位置です。人任せにせず自分で考えて行動をということですね。これは協力者の方たちっていうのはもちろん協力してもらうことが必要なんですけれども、それで全てその人たちに任せてしまうっていうわけではなくって、あなたなりにいろいろと考えることが大事っていうことですね。もともとですね、あなた自身がしっかりと意見を持ってる方だからこそ、これだけ意見が合わない人とどうするかっていうところが出てきたんだと思うので、その意見をちゃんと持っておくことは必要っていうことですね。そして自分自身でしっかりと考えて行動していくことが何よりも大事ですね。それだけあなたの行動力っていうのは大事っていうことなんですよね。あなたの良き未来のためにあなた自身の行動力っていうのがどれだけ大事かっていうところが助言に出てきたのかなと思います。では、オラクルカードですね。1枚目。勇気です。自分がどこから来たのか、どれだけ遠くまで来たのかを忘れないよう、過去や未来に目を配り、まだやりたいことや達成したいことを考えましょう。これは自己分析に近いところではあるのかなと思いますね。自分自身がどうしたいのか、これまで何をやってきたのか、その中で自分のやりたいことっていうのをしっかり考えていって、勇気を出していきましょうっていうことですね。もともとあなた自身が過去現在とですね、いろいろと後悔だったり、ご不安なことが多かったっていうのもあるのでですね、きっとその時には自分自身のやりたいところまでですね、行くのって難しかったと思うんですよね。そちらの落ち込むっていう気持ちの方に持っていかれてた部分があると思うので、ここからだと思います。今から未来のあなた自身の頑張りっていうのがしっかり見えてきたので、そこからあなた自身がどう動いていくか、これからです。はい。あなたの行動っていうのは本当に大事なことだと思うので、そこをしっかり忘れないでほしいなと思います。では、オラクルカードの2枚目ですね。彼らが何をしているのか他の人も知りません。すべてうまくいくでしょう。彼らっていうのは何なのかなとは思うんですけれども、
今回はですね、かなりこの強引な相手の人、ワンドの7の逆位置の人ですね。この方が強く出ているっていうのもあるので、彼らなのか、彼らっていうかその人たち、もしくはその人ですね、が何をしているのか、他の人も知らない。あなた自身、どんなにいろいろと画策してようとですね、他の人だってその人のことは知らないんですよね。なので、あなた自身がやることっていうのは全てうまくいく。その人の力っていうのは及ばないっていうことですね。あなたの方が強いっていうことだと思いますね。もっと自信を持って進んでいって大丈夫だと思います。言葉が強い人、我が強い人っていうのは結局自分の弱いところがあるから強く見せようとしているっていう部分があるので、そこをですね、あなた自身は、この人は弱いからこそこうやって強く出ようとしてくるんだなっていうふうに考えてもらって、あなたの方がうまくいくんだっていう気持ちを持ってほしいなと思います。そしてオラクルカードの3枚目ですね。城です。その時間は戦うためではなく癒すためのものです。さっき言ったように、その我の強い方とずっと意見を交わしていくと、どうしても長期戦になってしまう。そして疲れてしまう。そうやって戦うためにある時間ではないっていうことですね。あなたの癒しの時間でもあるので、まずは互いの意見を受け入れて、そこからあなた自身がどう動くかっていうものなので、しっかりとですね、自分自身の気持ちを癒すための時間として使ってください。はい。戦わなくていいです。そこはしっかりとですね、自分自身の意見は大事なんですけれども、戦わない和平の心で進んでいくっていうことですね。では、ルノルマンですね。怒りです。足を引っ張る相手が出現します。頑固にならないように注意。やりたいことは長期的な目標を立てて進めましょう。私の出すルノルマンって結構タロットカードと似たような意味合いで出てくることが多くってですね、今回もそんな感じになりましたね。やはり我の強い方が足を引っ張るっていうことになってますからね。そこで足を引っ張られるよりはちょっと折れてあげる。そしてこっちもあなたの意見は受けるけど、自分の意見もこれだけは受けてくれっていう風にしていく。お互いに柔軟な対応が大事っていうことですね。はい。そこを頑固にならないようにっていうことです。そして、やりたいこと、しっかりですね。あなたの場合は準備期間を立てて、目標を進めた方がうまくいきますよっていう風になってますね。そのあたりもですね、のんびりやっていっていいと思います。今後ですね、自分のやりたいことっていうのの結果が出るのは時間がかかるかもしれないですけれども、でもですね、確実な結果として残るのは間違いないと思いますね。長期的なものっていうのはですね、それだけ準備が万端だっていうことなので、それでうまくいくと思いますね。そうですね。前半のあなた自身の落ち込みっていうのはですね、かなり重めな感じがしましたけれども、今後はですね、あなた自身がその中でも頑張っていけるっていう風に出ましたし、で、ちょっと不安なところといえば、やはり推しが強い方っていう方がそばにいらっしゃるのかなっていうところなので、その方とどうやってある程度の、折り合いをつけていくかですよね。そこがすごく大事なんだなっていうのが全体的なものを見ても伝わってまいりましたね。はい。その辺もですね、また協力者の方ともしっかり話したりして、うまいことですね、相手もちょっと立てつつ自分自身の意見も通すっていう風にしてみてください。それではですね、よろしければこちらの方参考にされてください。以上が A の結果でした。それでは B の方の結果です。あなたへのメッセージですが、そうですね、かなりあなた自身の進めないっていう部分
が、気になる部分ではあります。ただ今後はですね、迷いがなくなって進んでいくこともできます。では1枚ずつお話しさせていただきます。まず過去ですね。死神の逆位置です。なかなか踏ん切りがつかない状況だったということで、勇気が出なくてですね、同じ状態の繰り返しになってしまう。変革ができないっていうことですね。これはですね、一歩進みたいっていう気持ちはあるんだと思うんですけれども、そこがですね、何かあなた自身にストップをかけてしまうようなことがあったんでしょうね。それで、自分自身の中に革命が起きるようなきっかけっていうのもあったはずなんですけれども、そこがうまく噛み合わなかったっていう部分がございますね。現在がどうなるかですね。これが正義の正位置です。運だけでは進めない状況ですね。これはそうですね。かなり努力が必要っていう部分ではあるんですけれども、その中でですね、論理的な思考ができるっていうことなので、しっかり順序立ててやれることをやれるっていう部分ではあります。正義っていうのはまさに公平、公正な状況を作り出すことができるっていうことなので、だからこそ運だけではどうしようもない部分がある。でも、あなたの頑張り次第、努力次第でいくらでも前向きな方向に進めるっていうことですね。それだけの実力っていうのはあなた自身にはあるはずですし、冷静に考えて客観的な物事を見るっていうこともできますので、その中で自分に足りないものやこれから必要なことであなた自身が今あるものとかですね、しっかりと自分の中で見つけられることができるので、それで次にどうするかっていうのも自分の中で見つけて動くことはできるはずなので、これからですね、そういうふうに動いてみていいんじゃないかなと思います。現在っていうのは、未来に続く過程みたいなものなので、もし現在ですね、まだまだちょっと落ち込んでて動けないよっていうところがありましたら、今は運だけでは進めないからどうしてもこうなっちゃうんだっていうふうに考えていただいて、しっかりと自分の中でどうしたらいいだろうっていうふうに考えていただければと思いますね。では、未来がどうなるのか。標高の逆位置ですね。ここでですね、精神的に不安定な部分が出てきてしまうっていうことで、これはですね、家庭のその現在の部分で、自分がどうして進めないのかっていうところに気づけなかった場合っていうことになるのかなと思いますね。そうなっていくと、結局原因がわからないから、どうしても精神的に不安定になってしまう。今現在ですね、あなた自身はこうやって知ることができたので、そこを回復させることはいくらでもできると思いますね。そしてもしですね、万が一、この通りに精神的にちょっと不安定になって、メンタルが崩れてしまう、ストレスが溜まってしまうっていうことになってもですね、他者の慈愛によって助けられることもありますですね。他の人がですね、あなたに愛を注いでくれる。これは恋愛とかじゃなくて、人間愛と私は思っておりますので、あなた自身を助けてくれる人っていうのが身近にいらっしゃるっていうことだと思いますね。あなたが困ってる時に手を差し伸べてくれる人が必ずいらっしゃるはずなので、あなた自身が一人で不安になっているっていうだけではないですよっていうことは安心してほしいなと思いますね。今現在その占いを見ていただいてこういう風になっていくんだなって思われてると思うので、そこを、これからもっといい方向に変えれば他者の助けを借りながらさらにあなた自身も精神的に安定していく。そしてもっともっとですね、自分のやりやすい方向に行けると思うので、これから変えていくぞっていうふうに思っていただければなと思います。では、周囲がどうなるかですね。星の逆位置ですね。一緒にいると無駄遣いが増えてしまう人。これは、どっちなんでしょうね。いいよう
な悪いようなっていう、一緒にいると楽しいから無駄遣いになってしまうのか、それかその人がどちらかというとお金をたかりに来るタイプの人で、あなた自身が無駄にお金を使ってしまうのか、いろんな見方があると思うんですけれども、もしあなた自身がお金を貯めておきたいなと思うのであれば、その人からの誘いっていうのは、ちょっと理由をつけて断るとかをしてもいいかもしれませんね。悪い人でもないのかもしれないんですが、でも、やっぱり無駄遣いが増えてしまうと、ご自分のお金、例えば貯めてらっしゃるとか、使用するものがあるとか、そういうところになっちゃうとですね、どうしてもそこが後悔してしまう部分になっちゃうと思うので、人間関係はもちろん大事なんですけれども、ある程度のそのお断りをする時っていうのも必要っていうふうに考えていただいて、時々ちょっと無理っていう感じでですね、言っていただくといいかもしれません。では、障害ですね。あなた自身の邪魔になってしまうことが、カップの6の逆位置ですね。感傷的になってしまうことが障害になると。感傷的っていうのは、要するに悲しみに引きずられるような感じってことですね。そうですね。あなたが、もし悲しいこと、辛いことで、ずっとですね、その感情、マイナス感情って言ったらいいんですかね。そういった感情に引きずられてしまうと、それだけでですね、動けなくなっちゃうっていう部分があるので、あまりそれを引きずりすぎると良くないのかもしれませんね。悲しい時に悲しめないっていうのは、それはそれで自分の感情を押し込めてしまうっていうことなので、ある程度自分の中でストレスを発散できる時を作って、その時間が過ぎれば気持ちを切り替えてポジティブな思いを持つっていう風にしていくといいのかもしれないですね。感情もけじめをつけていく。そうしていくと、あなた自身の精神も安定してくるかなと思いますね。では最終結果がどうなるのかっていうとですね、ワンドの7の正位置ですね。自分の立場を保てます。迷いがなくなりますね。現状を維持するための努力が必要な時でもあります。そうですね。自分自身の立場を保てるっていうことは、その場所にあなた自身がいることはできるっていうことですね。もしもそこが自分自身にとって安心できる場所なのであれば、すごくいいことだと思いますね。そして今まで悩んでいたことっていうのが吹っ切れていって迷いがなくなっていく。ただ、その現状を維持するためには、やはり努力が必要っていうことですね。あなた自身の場合は、運頼みっていうのがなかなか難しいのかもしれないですね。それってなんだかすごく大変なような気がするんですけれども、運っていうのもなかなかですね、つかめるかっていうと難しいですよね。本当につかめてるのかどうかもわからない、目に見えないものなので、運がいいなって思う時って確かにあると思うんですけれども、そういったものよりは自分の努力次第で結果がどうにでもなるって分かった方がやりがいもあるのではないかなと思いますね。何もしないでも良い方向に行くっていう人っていうのは稀だと思うんですよね。やっぱりそれなりに自分の中で努力しないとつかめるものってつかめないと思うので、すごくわかりやすいかなとは思います。あなたの努力で必ず伸びるっていう風になってるので、あなたの頑張り次第でどうにでもなる結果なんですよっていうことが分かってるので、それだったらもうこの目標のためにしっかりやるぞっていう風に計画を立ててやっていただく。そうした方があなた自身にとっても自分の力でやってやったぞっていう気持ちにもなりますし、すごく、気持ちがいいんじゃないかなとは思いますね。はい。何かこう、超常的なものにすがるっていうよりは、やっぱり自分自身の、力、能力、あと
はやっぱり人の協力とかですね、環境とかそういったところも影響してくるかなとは思いますけれども、その中で自分のチャンスをつかむっていう風にできますので、そうやって考えていって頑張っていただければなと思いますね。では助言ですね。ペンタクルの3の逆位置ですね。良いところに向かっているので諦めないでください。はい、そうですね。あなたの場合はですね、本当しっかり頑張っていけばチャンスですね。結果も戻ってくる。あなた自身に返ってくるっていうものがたくさんあるので、今諦めてしまうと、結局ですね、中だるみというか、中途半端なものになってしまうので、そうすると、やっぱり自分はダメだったんだなっていう風な結果になっちゃうって思うんですよね。良いところに絶対向かってるので、今諦めないでほしいなと思います。これは本当に助言のペンタクルのカードさんの言う通りだと思いますね。あなた自身はしっかりと成功の道に向かっていってるので、できればですね、諦めずに進んでいってほしいなと思います。では、オラクルカードの助言ですね。子供です。あなたの中の子供の魂は表現されたがっています。あなたの中の子供っていうのは、あなた自身のその子供時代の気持ちって言ったらいいんですかね。もっともっとなんか、純粋なものって言った方がわかりやすいかもしれないですね。自分自身の弱いところでもあり、純粋なところでもある。そういったところが、もっと表に出たがっているっていう感じですね。もっと自分のその欲望に素直になってもいいんじゃないかなと思いますね。我慢するよりも、本当はやりたかったことっていうのに、進んでいっていいんだと思いますね。周りに気を使いすぎて、自分自身のその感情だとかですね、やりたかったことだとか、そういったところを我慢し続けてしまうよりは、自分のその、もっともっと奥底にある感情っていうのを大事にしていってほしいなと思います。そしてオラクルカードの2枚目が、人生のくだらないことは自分でケアすれば大丈夫です。そうですね。あなた自身、いろいろと人生の中でくだらないことっていうのはあると思うんですよね。そこはご自分の中でしっかりセルフケアですね。していけば、それだけでもですね、全然変わりますよっていうことですね。ご自分自身をケアするってやっぱり何より大事なことなんですよね。それがどういったことかっていうのはいろいろあると思うんですよね。自分自身をお風呂の中でしっかりと綺麗にしてピカピカにしてしまうとか、そういう身体的なものもありますし、自分の心の中の部分をケアするために、やれることいろいろとあると思うんですけれども、例えば私だとですね、結構ハーブティーとか飲んだりするんですけど、落ち着くものとかを飲んだりして自分自身をリラックスさせるとかですね、そういう方法を取るとか、あとは人に自分の話を愚痴として聞いてもらうとか、そういったこともいいと思いますね。それもある意味、他人に話すっていう点では他者にケアを求めてるように見えますけれども、話すことでスッキリするんであれば、それもある意味自分へのケアだと思いますので、そういうふうにしてみてもいいと思いますね。はい。まずは自分をケアしていきましょう。そしてオラクルカードの3枚目が城ですね。その時間は戦うためではなく癒すためのものです。戦うことっていうのはたくさんあると思うんですよね、人生の中でですね。でも、ずっと戦ってると疲れてしまいますよね。これは自分自身がいろいろと努力しなければいけない時間がどうしてもあるっていう部分につながってくるとは思うんですけれども、その中でずっと戦ってるとしんどいので、時にはですね、癒すための時間も必要ですっていうことですね。そして、ルノルマンカードの助言が子供ですね。伸びしろはいくらでもあります。初心は忘れるべからずです。という風になっておりますね。はい。あなたの伸びしろって本当に
いっぱいありますね。あなたの頑張り次第でいくらでもいろんな成功を収めることができますよっていうようなカードさんがいっぱい出てきたので、その中でもともとですね、やれることっていうのはたくさんあると思います。そして自分が何のためにいろいろやってきたのかなっていう初心、そこを思い出すっていうことも忘れないでほしいなと思いますね。頑張らなければいけないことっていうのがたくさんあるとは思うんですけれども、その中で初心は忘れずに進んでいくと、自分を見失いそうになった時に支柱があるっていうことなので、その支柱を思い出すと自分の心とかですね、バランスが取れると思いますね。そうですね、最初の頃がすごく自分自身のその動けるのかどうなのかっていう部分で勇気が出なかったっていうところがあって、そこであなた自身が結局落ち込みやすいっていう部分があったのかなと思うんですけれども、今後ですね、あなた自身の立場っていうのはしっかり守られますし、その上で自分の努力っていうのが評価されていく。運頼みじゃなくて、あなたの頑張りだけでやっていけるっていうことなので、そこはですね、すごいことだと思います。あなたの能力がそれだけ高いからこそ、努力が認められるっていうことなので、そこをですね、自信を持って進んでいってほしいなと思います。それではですね、こちらの方よろしければ参考にされてください。以上が B の結果でした。それでは C の方の結果です。あなたへのメッセージですが、最終的にあなた自身はですね、成功や成果を手に入れることができます。それでは、一つずつお話しさせていただきます。では、まず過去ですね。ワンドの10の正位置です。大きすぎる悩みがありましたかね。責任が大きくて身動きが取れない状況っていうことですね。ワンドの10っていうのは、杖を10本自分自身で持っていて、ものすごくお辛そうな姿がカードさんにあるんですけれども、それは本来のカードさんの方ですね。そちらがですね、やっぱりそれだけ苦しいっていうことを表してるっていうことなんですよね。あなた自身の辛さっていうのもそこにしっかりと現れてるっていうことですね。そうですね。いろんなプレッシャーだったりですね、背負い込むものが多すぎるんでしょうね。そこでかなり自分自身のその辛さっていうのがあったと思いますね。では、現在がどうなっているかですが、ソードの5の逆位置ですね。回復に時間がかかるほど傷ついてらっしゃる。まさにあなた自身が落ち込んでらっしゃるっていうところがここにあるのかなと思いますね。もちろん過去にですね、苦しまれていた部分も今に関わっている可能性はありますね。回復に時間がかかるほどっていうことなので、なんでしょうね。あなた自身の苦しみっていうのは私自身も計り知れないものがありますね。泣き出したいほどだったり、もう心身が疲労しているのかもしれないですね。とにかく今現在はですね、その傷ついてる心を癒すしかないと思うんですよね。ずっとそのままにしているわけにもいかないですし、だからといってこれを無視したまま進めるかっていうと、傷が大きすぎて進めないと思うんですよね。しっかりと休む時間っていうことでですね、あなたの心身をしっかりとですね、回復させるっていう風に動いていってほしいなと思いますね。私から言われるまでもなくですね、もう休むしか方法がないっていう風にあなた自身も思われてるかもしれないと思うんですけれども、これはですね、本当にそうですね、深い悲しみみたいなものが強いんでしょうね。あなたのその思考とかですね、気持ちだとかそういったところをですね、荒波がですね、どんどんと追い立てるような感じになってらっしゃるんでしょうね。それはやっぱりしんどいですよね。
これがですね、元に戻るまでには確かに時間がかかるかもしれないですけれども、いずれは良くなっていくと思います。それはなぜわかるのかっていうのがですね、はい、未来ですね。こちらの方になっていくんですが、節制の聖一ですね。生活に新風が吹き込むということで、ここでですね、かなりあなた自身の環境が変わっていくのではないかなっていう予感がいたします。そして心も穏やかになっていきますし、周囲とも良好な関係を築けていけるっていう風に進んでいけるみたいなので、あなたの傷ついた心っていうのはまだまだもしかしたらですね、未来でも完全にはですね、治ってないかもしれないです。だけれども、少しでもですね、救いになるような道に進めるっていうことですね。あなたの心をですね、傷つけるものっていうのは未来ではなくなっていきますよっていうことです。それだけでもですね、だいぶ気持ち的にも違うかなとは思うんですよね。あなたの周りだとか環境だとかにですね、しっかりと良い変化が訪れるっていうことで、そこがですね、あなた自身をしっかりと助けてくださるのかなと思いますね。今は立ち上がれないかもしれないんですけれども、一歩ずつ進んでいける未来につながっていくと思いますので、そうですね、休んでからこれからのですね、未来を前向きな気持ちで迎え入れてほしいなと思いますね。では、周囲がどんな人がいるのかっていうのがですね、今後ですね、ペンタクルの6の聖一ですね。同じ趣味を持つ友人や、持ちつ持たれつの関係性の人っていうことでですね、まさに良好な関係を築ける人たちですね。よかったです。あなたが趣味にしていることっていうのが気が合う人ですよね。だから、そういう人としっかりと交流を持てるですね。もしくは、あなたと対等な関係を築いてくださる。向こうの人がいろいろとあなた自身に優しくしてくれたら、あなた自身も優しく仕返せる。お互いのことをすごく大事にできるっていう人ですね。そういう人とですね、しっかりとコミュニケーションを取るだけでも、あなたの回復っていうのは早まると思いますね。それは大事ですね。やはりあなた自身だけで一人でですね、抱え込むにはあまりにもですね、辛すぎる傷っていうのがですね、感じ取れますので、こういったですね、あなたの気持ちをですね、少しでも和らげてくださる方、ですね、ポジティブな気持ちに持っていってくれるような人っていうのは大事ですよね。はい。そういう人とですね、しっかりお話ししながら、少しずつあなた自身の気持ちが前向きになっていくといいなと思います。では、障害ですね。こちらがカップの5の聖一ですね。もしあなた自身を邪魔するとしたら、可能性を見落としてるっていうことですね。そうですね。あなた自身が傷ついてる状況なので、その中でですね、可能性を見出してくれって言っても難しいとは思うんですけれども、あなたのその進めるところ、やれるところっていうのが、可能性に満ち溢れてるっていうのは、未来を見ていても間違いがないので、その中であなたの自分自身の才能だとかですね、やれること、魅力だとかそういったところをですね、見落としてしまってないですかっていう部分だと思いますね。もしもですね、自分に今は傷ついてしまって自信が持てないっていう部分があるのであれば、今後ちょっと落ち着いた時にですね、いろんな人から自分のいいところとかを聞いてみるのもいいかもしれません。第三者の目線っていうのはすごく大事ですものね。自分で気づけないところっていうのに気づけるっていう部分があるので、あなた自身がもし自分の可能性にですね、気づけなかったら、人に頼ってみて、自分の魅力っていうのはどういったところなのかって聞いてみてください。そういう風にすると、少しですね、ヒントが出てくるんじゃないかなと思いますね。では、最終結果ですね。こちらが太陽の聖地です。よかったです。ここでですね、太陽の聖地が出ました。これはですね、成功や成果を手にして、誇らしい気持ちになれる時っていうことですね。
そして、恵まれた環境と健やかな心身を得られる状況でもありますので、もう、大々吉ですよね。おみくじで言ったら。よかったです。今ですね、すごく傷ついてらっしゃる。もうどうしようもないっていう、何かこう、藁にもすがる思いっていう部分もあるんじゃないかなと思うんですけれども、最終的にはですね、あなた自身の可能性、能力、魅力だとかをですね、しっかりと反映させることができて、自分のですね、成果として得ることができるっていうことですね。さらに環境にも恵まれていきますし、ご自分のですね、心身もしっかりと回復されて、動きやすくなっていくと思いますので、ここからですね、スタートと思っていただけたらいいのかもしれないですね。今無理はせずに、あなた自身が進めるときに進めるっていう風にしていったらいいと思います。これをですね、見ていただければですね、少しでもあなた自身の今の傷っていうのがですね、ちょっとでもですね、癒されるといいなと思いますね。今後はですね、しっかりうまくいきますので、人間関係にも恵まれますし、あなた自身の結果としてですね、しっかりと自分の頑張ってきたことっていうのが報われていきますので、これからを楽しみにしていってください。明るい道っていうのがあるだけでもですね、希望は持てますよね。こうやってですね、出てきたっていうことは、あなたの今後っていうのは希望に満ち溢れてる。間違いないと思いますね。では助言を見ていきましょうね。愚者の聖地ですね。周りの目を気にしないでください。もっと気軽に考えていきましょうということですね。周囲のところに出てきたのは、あなた自身とすごく相性のいい方っていうことなので、その部分では安心なんですけれども、かといってですね、あなた自身が今まで傷ついてきたこと、そういったところっていうのはもしかしたら、他の周囲の人たちっていうところも影響があったのかもしれないですね。そういったところのですね、周りの目を気にしてビクビクしながら動いていくんではなくてですね、しっかり動いていけば、あなた自身は今後もですね、結果も残せますし、そして恵まれた才能、恵まれた環境に動くこともできます。あなた自身のやれることっていうのは、いろんなことがある可能性がとにかく大きいっていうことなので、それをですね、他の人のことを気にしすぎて動けないっていうのは本当にもったいないことなので、自分をもうちょっと優先していいと思いますね。で、気楽にですね、動いてみてください。今はちょっとね、難しいとは思うんですけれども、そういうふうにですね、動ける時に動いてもらえたらと思いますね。では、オラクルカードを見てみましょうね。父ですね。自分の心の中の子供を温かく包み込んであげてください。はい。自分の中の心の中の子供っていうのは、すごく優しい、すごく心の弱いところって言ったらいいんですかね。ものすごく、純粋でもあり、弱いところでもあり、なので一番中心にあるような過去の中に、もっと奥底にあるような感じの心、そこをですね、しっかり自分自身でも守ってあげてください。ですね。自分が自分を一番守れると思うんですね。あなた自身の周りにはいい人もたくさんいらっしゃいますし、その人たちに相談に乗ってもらったり、いろいろと助けてもらうっていうことはもちろん大事なんですけれども、まずですね、自分の辛かったこと、弱い部分っていうのを自分自身で助けてあげる、守ってあげる。要するにケアをするっていうことですね。それはもちろん大事なので、そういうところでですね、しっかりと意識してもらえればと思いますね。そして、オラクルカードの2枚目が、今日も明日もいつもあなたは十分です。そうなんですよね。あなた自身が今すごく不安定な状況ではあると思うんですよね。自信がなくなってるとは思うんですが、あなた自身はいつも十分に素敵なんですよ。どんなにいろんなこと、悪いことがあったり、良いことがあったり、いろいろとですね、バランスが崩れるようなこともたくさんあると思うんですけれども、その中でもあなた自身っていうのは揺るぎない部分は絶対にあるんですね。それはちゃんと十分あなた自身が
素敵だということ、素晴らしいということ、あなた自身があなたのままで素敵だということですね。そこも覚えていてほしいなと思いますね。そしてオラクルカードの3枚目は嵐です。どのハリケーンも必ず終わりを迎えます。はい。現在がものすごくですね、傷ついてらっしゃる。それは本当に嵐のようにですね、激しいものだと思います。だけれども、その嵐、ハリケーンもですね、必ず終わりを迎えて、必ず晴れ間が出てきます。まさに最終期間の太陽のようにですね、明るい道っていうのが出てまいります。そこに進めるんですよ。今はどうしても嵐の中にいるので、どこにも行けないんじゃないかと思われると思うんですけれども、そんなことはないんです。辛いことっていうのはいつか終わりを迎えます。そして明るい道、あなた自身の、素敵な未来っていうのはちゃんと開かれてますよっていう風に考えてみてください。では、ルノルマンカードですね。ワイルドカードになります。こちらですね、ルノルマンにお詳しい方だと、って疑問に思われるかもしれないんですが、これはですね、このルノルマンカードの作成者様の作ったオリジナルカードになりますね。何か今既存のカードの中で変えたいものがあれば変えてもいいですよとかですね。別の意味で使ってもいいですよとか、ルノルマンのその新たな一枚として使ってもいいですよとかですね。いろいろと新しい方法で使ってみてくださいっていうことだったので、私自身は十字架。これは多くで言うとキリスト教徒の方のモチーフでもありますので、いろんな宗教観の方がいらっしゃいますので、その人たちの代わりにワイルドカードっていうのを使わせていただいております。人のためばかりではなくて、時には自分のために時間を使ってくださいと。これがそうですね。先ほどとちょっと被る部分ではあるんですけれども、あなた自身がですね、もっともっと自分のために時間を使って大丈夫なんですよ。すごく傷ついてきたっていうのは、それだけですね、もしかしたら人のために身を粉にして働いてきたのかもしれないですね。だったらですね、やっぱりその他人のためにいろいろ頑張ってきたからこそ、あなた自身のこれからはですね、自分自身を優先する時間を増やすっていうこともですね、考えてみてください。そしてその中で一度ストレスを発散しましょうっていう風になってますね。これは大事ですね。ストレス発散っていうのはそれぞれありますよね。カラオケで大声で歌うだとかですね。思いっきり泣いてしまうとかですね。自分の好きなことをやれるだけやってみるとか。自分のストレス発散方法を見つけてみて、それをちょっと実践してみましょう。そうすると気持ちっていうのは少しずつ楽になっていくと思うので、今がですね、ものすごく傷ついていらっしゃるので、まさに今こそストレス発散の時なのかもしれないですね。ちょっとでもですね、自分の気持ちが変わっていくなら、そういう方法もやってみてください。そうですね。あなた自身がですね、お辛い思いをされていたっていうのが伝わってきたのでですね、これから迎える未来っていうのがですね、ものすごく良いことだったっていうのが、まず安心しましたね。あなた自身のこれからっていうのは、すごく素敵な方向に行けると思いますね。そして、周りにはですね、素敵な方たち、あなたのことをしっかり理解してくれるような人たちがいらっしゃるっていうことなので、その点でもですね、安心ですね。あなたのこれからがですね、楽しみなので、あなた自身もですね、今はしっかり休んで、これからのですね、ためにですね、準備期間として休んでみてください。そして、ストレス発散をしながら、少しずつ心を回復していく。そうすればですね、少しずつ未来の結果に、早めにですね、つながっていくのかもしれません。はい。では、よろしければですね、こちらの方参考にされてください。以上が C の結果でした。ここまでご覧くださりありがとうございました。よろしければ、高評価、チャンネル登録お願いいたします。これからも様々なテーマで占ってまいりますので、またいらしてくださいね。
それでは、おつけいくでした。